難しい質問ですね。つまり、まあ、予想通りとも言えますし、まあ、まあ、10年もかかるとは予想もしていなかったので、予想外とも言えますね。まあ、でも最初の、イメージはほぼ実現できたと思います。桜の下で網膜を巡らして、そこで、まあ、非常にこう自然に、あ、すごい。とにかくこの密度はすごいですね。ちょっともう、僕の想像を絶しています。中国で、寧波、寧波という場所で、図書館のプロジェクトが始まりました。これが中国本土で のスタートになります。アジアの人々は、まあ、西欧の世界と違って、その自然と一体化した生活、自然に開いた生活を営んできました。誰も一人では生きていけないので、必ず人と人は集まって何か一緒にやる。その時に建築はそれを、その場所を作るという行為が建築だと思います。